ダブルで目覚ましを使ってる時に、携帯の方をより近い時間にするのよ。違う。携帯の方を遠い時間にして、アラームのライデンを近い時間にするのよ。だから、最初携帯のアラームで起きんの。うわもう6時かみたいな。もう6時半かみたいな。もう6時半に家出なくちゃいけないとしたら、もう6時かって携帯で起きて。でもその時ってさ、ぶっちゃけちょっと余裕あるのよ、まだ。時間。あと5分ぐらい、あと10分ぐらいみたいな。で、あるけど、ライデンはもう6時10、もう15分から準備しないと間に合わないとして。6時14分に設定してあるから、もうライデンが鳴ったらもう終わりだなって。もうこれを逃したら僕は終わるなっていう気持ちでやってますね。その中でアウトとセーフをやって。で、もうライデンが鳴ったらもう、一斉ので、バッみたいな起き方してます。